皆さんこんにちは、ブラックシップスの達也です。視聴者参加型のイベント第2回1分間超人チャレンジを開催したいと思います。応募資格については、前回と引き続き誰でも参加可能です。応募方法については、ワークアウトをしている様子を自身のスマホもしくはカメラ等で撮影していただいて、動画データをブラックシップスのインスタグラムの DM の方に送ってください。応募期間については本日11月3日木曜日から11月6日日曜日までとなります。第2回1分間超人チャレンジの、ワークアウトはデッドリフトです。男性は60キロ、女性は45キロの、バーベルを使用してください。1分間の間でより多くデッドリフトを行うことができた人が優勝となります。また、優勝者の他にもですね、男女合わせて1名の方に、スタッフの独断と偏見で MVP の方を1名決めさせていただきます。この方にも、ブラックシップスの T シャツを送らせていただきます。プレートの重さがポンド表記の場合は男性は135パンド、女性は95パンドに設定して行ってください。キログラムとポンドで若干の重量の違いがあるんですが、今回は、そこは、細かくは決めません。キログラムは男性60キロ、女性45キロ、ポンドの場合は男性135パンド、女性95パンドを使用してください。なお24時間ジムなので、プレートの下にショーマットを敷かなければいけない場合は、極端に分厚いマットのようなものでなければ OK とさせていただきます。これも明確にマットの厚さを何センチとは決めないんですが、大きく可動域が変わるようなクッションやマットのようなものは使用しないでください。続いて動作についての説明です。バーベルは地面に置いた状態からスタートします。バーベルを持ち上げて、膝と股関節が完全に伸展した状態まで引き上げて1レップとなります。伸展が不十分な場合はノーレップとなります。またプレートの弾みをつけるために地面に強く打ち付けるような行為も今回はノーレップとさせていただきます。ブラックシップスのゴールド T シャツです。デザインはこんな感じですね。前回チャリティー T シャツでブロンズカラーの、T シャツを、販売したのですが、今回のこの、イベントの景品はこの部分がゴールドになってますね。こちらを、男女それぞれイベントの優勝した方に送らせていただきます。今回もですね、たくさんの方のご応募、お待ちしております。48回。すごい。いや意外とでも、そうですね。目標50だったんですけど、あとちょっとでした。